Vlog でございます。石井です。今ドア閉めたのに取りに行ったよね。おかしいよね。Vlog ってちょっと難しいですね。ちょっと初めてやるんでね。今日は、台風10号来てるのに出張撮影してみたをやってみたいと思います。台風やなと思ってますね。台風の中、ちょっと車なんですけど、ちょっと遠いとこ止めてるんですよね。ほら、見てる通り、全然ね、雨降ってないですよね。風だけですね。頑張っていきましょう。なんか乗ってますけどね。今日はね、10年前ぐらいからずっと撮影をしている地元のアイドル、福岡のご当地アイドルの撮影でございます。4人組なんですけどね、内容はちょっとね、知らないですね。知らないからこんな気楽な感じでね、なんか歌ってんのかな、ガム噛んでんのかな、ガムは噛んでなかった。なんか歌いながら言ってますけどね。今日ペーパー、背景ペーパー持ってってます。これ忘れたらいけないんでね、後ろ触ったのはなんか忘れてないかなって触ったんでしょうね。後ろに積んでないけどね。見ての通りね、全く降ってない。ワイパーだけが激しく動いております。ということで到着しました。なるべくね、ロケの時はね、現場には30分前には着くようにしてます。なんか忘れ物しても、なんかね、取り替えれる時間の方がいいかなというふうに思ってます。はい。今日はね、スタジオというか、レンタルスペースでの撮影ですね。なのでちょっと現地に集合ということで、ただちょっと機材がね、多いんで、背景ペーパー垂らして、なんかね、ストロボも組んで、三脚を持ってって感じでやるんでね。ちょっといろいろ荷物が多いんで、ちょっと雨の日は大変ですね。頑張ります。到着しましたね。今からね、撮影頑張るよ。パン食べてたんですよね。クロワッサン食べてた。やっぱ腹ごなしね、しないと頑張りませんから。ということで、もう食べたんで、いきますよ。ね。ペーパーをね、持ってきたのに持ってったね。これカットするべきやったね。こっからスタートです。こっから、搬入でーす。搬入、こんないっぱい大事にね、壊れとるやないかい、壊れとるやないかい。ということで、中入っていきました。普通のね、右が鏡張りのとこなんですけど、裏入り、するやないかい。ペーパーからね、これセット組なんですけど、基本は奥側から組んでいきます。解説しながらいきます。ここからね、5倍速でいくんでね、なんとなく、いつもどけてね、スペースを確保してからいきます。スタンドは何本使うかな ?1、2、3、4、5。5本使った気がしますね。これが背景ペーパーからね。見て。で、ある程度ね、セッティング来たら、僕、動線がね、コードの動線大事なんですよね。で、なんですかね。立ち位置に行くまでの通り道にケーブルを置かないってことが大事ですね。ほんで、そうですね。今日のライティングはね、斜幕ライティングみたいな。大きい光源を作って、肌をきれいにね、見せるライティングですね。これは素人さんの撮影でもね、モデルさんでもね、結構きれいに映るんでおすすめです。某大所帯のアイドルグループさんの撮影をね、昔してたんですけど、生写真とか。その時にやってたような、似たようなライティングですね。言い忘れてました。右奥に今日はね、レンタルスペースなんで着替え室がないんですよ。一部屋大きいとこだけなんで。右奥に黒い布があるじゃないですか。あれはもう別で持ってきてますね。で、なんか伸びる如意棒みたいな、テレスコピックバーみたいな。なかったら物干し竿でもいいんですけど、そんな感じで、あとはエレンクリップで止めて目隠ししてます。着替えスペースですね。ペーパー、垂らしていきます。ちょっと微調整ね。これね、まっすぐね、なってないと、なんか R、この折り目のところの R がね、綺麗にされた一緒にならないんで、そこだけちょっと丁寧にね、やってますと。基本このセッティングはね、一人で僕やるんですけど、ただ40分ぐらいでパソコン、カメラ含め、ライティングもセットし終わるのが理想かなっていうふうに思ってますね。手前はね、全部ビーってね、テープでした方がいいと思います。ちょっと浮いてるとね、モデルさんとかね、引っ掛けてピッて破れるんでね。どうせ立ち位置、靴で上がるから黒くなって切るんですけどね。こ
スタンド、モノブロック2発、傘でね、いきたいと思います。で、大きいの遮膜するんですけど、遮膜をすると視界がね、遮られるんで、もうスタンドだけ置いといて、先にストロボを組んだ方がいいですね。結構右側はね、メイクスペースとして使ってるんで、ちょっとなるべく譲り合ってね、あんまり広げすぎないで。広く使った方がね、ライティング的には影も柔らかくなっていいんですけど、この遮膜3.6メートルのやつを使ってますと。いい感じに仕上がった。いや、違った。間違ったんですよね。これなんかね、靴の跡がついてるのを上にしちゃったんでね、それは下にしたいっていうことだね。やっぱ見栄え大事なんで。こっち帰って、はい、高さ上げて、はい、天井ギリギリ、天井上げすぎるとね、天井傷つけてはいけないんでギリギリにしましょう。はい、ビロンとしてね、はい、グッと寄せて、はい、ピッとね、はい。この傘のね、深さ、差し方の深さもつら合わせにしてます。つら合わせね。で、さっきのデッドスペースにもいらんやつを全部詰めて、三脚据えて、パソコン出して、パソコンとつなぐコードが絡まってるんだからつなげないけど頑張ってつなぐ。はい、つないでね。はい、つないで、これルミックス使ってます。僕ね、ソニーとかね、キャノンじゃなくてルミックス使ってます。パナソニックですね。誰も使ってないね。誰も使ってないからレンズとか貸し借りできません。失敗したかなと思いました。でも元々は僕ね、キャノンユーザーなんでね。なぜかパナソニックというね。一番の理由はね、被りたくなかったっていうね。被らないんですけどね。機材も被らないんでね、ちょっと貸し借りできない。ちょっと考えもんだなって思いましたね。で、三脚はね、マフロット。雲台はマフロット。ギア式雲台使ってます。微調整できるんでね。物撮りが一番適してるかなと思いきや、人物でもね、結構これ使いやすいなと思ってます。東京の頃はね、東京のカメラマンが使ってたんでね。真似しました。はい。撮影始めました。はい。もうなんか指示してますけどね。はい。これ全身からね、三脚は全身撮ってます。はい。なんか、ゴリラみたいですね。はい。なんかしたけど、はい。わかりません。はい。はい。だいたいね、全身30枚から50枚ぐらい撮ってます。右、左、正面。バランスよく撮らないとね、いけないんでね。で、全身撮った後に、はい、バスアップいきまーす。バスアップいきます。はい、これ覗いてる方が僕やりやすいんでね。はい、撮ります。たまにね、ちゃんとパソコン飛んでるか確認しながら、ね、揺れてますね。揺れるね。はい、どういう入れ方みたいなね。これもね、バスアップも50枚ぐらい撮ります。これ生写真のかな。もう一生懸命すぎて、ボロ落ちたよ。帽子落ちた。もう、ハゲがバレるよ。はい、ね。ちょっとハンドルゴンですね、ずっとね。はい、っていう感じで、こんな感じでね、アイドルの撮影は嵐の中、台風の中、終了したという感じですね。いや、頑張りました。もうね、台風、危険を伴いました。いや、それ全然ね、風とか大したことなかったですね。福岡、中央区だったんですけどね。で、最後にね、ちょっと何ですか。どんな感じのね、アイドルか気になると思うんで、お見せしましょう。はい、どうぞ。はい、かわいいアイドルでした。はい、どうも、Vlog でした。また見てください。バイバーイ。